また花ちゃんが異常に遊んで構ってシュキシュキって言ってます。お兄ちゃんたちはえらい迷惑。でも花ちゃんしつこいから、こうやって少しずつにお兄ちゃんたちがうるさいよって、しつこいよ、うざいよって言ってるんですけど、花ちゃん我慢できないんですよ、久しぶりに会えて。でまた泣くときは大げさに泣く癖がついてますからね。我慢、これね、なっちゃんも我慢してるんですよ、ね、ひーちゃんもすごい我慢してるんですけどね。うん、だから本気で噛んだりはしてないんですよ。こうよく見ていただいたら分かるように猫パンチしたり声を出しながら歯を皮膚にかすめてる程度でね、実際には挟んだりもしてないですからね。だからお兄ちゃんたちはよく我慢してます、よく我慢してます。よ、頑張りました、ひーちゃん、ひーちゃんよ頑張ったな、なっちゃんよ頑張ったな、えこじゃえこじゃ。